もう、ピエンピエン。そんなカード。あ、また来た。知らん。また来た知らね聞いたことある、メガネは聞いたことはある。もうってでも知らん。聞いたことしかない。聞いたことしかない、逆に言えば。知らん、どこなんだろうね。どこだっけ？聞き覚えはある、でもメガネ橋。いや、このどっちかだと思う。私は下かなって思った。ここ。かなとは思ったけど。長崎じゃない。ぽい。すごいすごい